それでは行政相談制度について若井さんよりご説明いただいてもよろしいでしょうか。はい、わかりました。皆さんが毎日暮らしていかれる中で、不便だな、おかしいなと思うことや、役所が行う仕事に対する疑問や、困ることなどを受け付け、その解決に取り組む国の制度がありますが、ご存知でしょうか。皆さんの声が、相談が町を変える、それが行政相談制度です。そして皆さんの町にはこうした困りごとなどについてご相談をお聞きする相談委員として私たちのような行政相談員がいます。ありがとうございます。先ほどからですけれども、行政という言葉がたびたび出てきておりますが、この行政というのは一体どのようなことを指しているんでしょうか。はい、行政とは法律を実行するために作られた組織のことで、国民の安全を守り、国民一人一人が安心して暮らすことができるようにするために、国の機関や都道府県、市町村が、仕事を行うことを言います。そしてその仕事を行うところを役所と言うんですね。もちろん犬山市においては犬山市役所が代表的な行政の仕事を行う役所となります。行政相談では、皆さんがお困りになっているどのような相談でも、まずはお聞きし、それぞれに合った対応やアドバイスをさせていただきます。またお話を伺って、相談の内容が行政ではなく民事的な、例えば、借金の返済ですとか、離婚相談や相続などの問題である場合には、民事問題の適切な相談窓口として犬山市などが開催している無料の法律相談などの日時や場所をご紹介するなど、行政相談員は相談全般の交通整理的な役割も果たしていますので、まずはお気軽にご相談ください。また私たちの生活とこの行政の仕事というのはどのような関わりがあるのでしょうか。若井さん、そのあたりをご説明お願いいたします。はい、わかりました。それではここで皆さんの朝から晩までの一日の生活を振り返り、行政の関わりを少し見てみましょうか。はい、まず朝起きて顔を洗う。もちろん顔を洗えば水が必要となりますよね。この時には県や市の上下水道の整備場が、そしてそれらの管理が必要となります。そして天気予報をテレビで見る、あるいは番組を見る、市町村の気象の観測予報が必要となり、テレビ放送などの電波の管理監督が必要となります。朝ドラの夏ドラも一緒ですよ。それから、その後に、朝食を食べる。皆さんの食卓へ、食品が来るまでには、保健所による食品衛生管理が必要となります。それから学校へ行きます。国、県、市が皆さんが毎日通学路として使っている道を管理整備をしています。学校に着きました。学校で勉強をします。教育委員会による学校のいろんな整備が必要となります。昼夜関係なく急に病気になった時にどうしますか。病人を病院に運ぶ救急車が必要となります。このように行政の関わりはたくさんあります。ありがとうございます。本当に朝起きてから学校に行くとぐらいまででも大きくね関わりがあって、まあ、当たり前のようにこう水を蛇口をひねったら水が出てくるとか、そういったところにもやっぱり行政の仕事っていうのはね関わってるんだなという気がします。私たちの一日の生活の中に行政としてのたくさん関わりがあるのが分かりますね。その他にも何かありますでしょうか。小沢さん、あればお願いいたします。はい、ただいま若井さんの方から行政と一日の生活の関わりについて説明がありましたが、人の一生と行政の関わりについてどのような役所が人生の段階において関わっているのか、こちらも少し見てみましょう。はい、まずは私たちが生まれた時ですね、出生の届出を市役所が受理いたします。そして小中学校で学ぶようになると、小中学校での教育には教育委員会が関わってきます。またいろんな職場で働くには、就職先を探すにはハローワークが、そして働いてから税金を納めるには税務署が、
また年金などの保険料を納めるには年金事務所がそれぞれ関わってきます。続きまして、成人になると現在は18歳になっていますが、投票には選挙管理委員会が関わります。また結婚するとき婚姻の届出が必要となり、市役所が関わってきます。家を買うと土地や建物の登記に法務局が関わります。年を取り老後を迎えると年金の受け取りには年金事務所が関わります。そして最後に死亡したとき死亡の届出の場合は市役所が関わり24時間受け付けます。以上のような形で行政は人の一生に関わっています。ありがとうございます。この1日の中でも様々な関わりがあり、そして人の一生の中にもこれほどね多くの関わり、またさらにこれ以外にもいろんなところでね関わりがあると思うんですけども、今聞いただけでも密接に関わっているのがね分かりますね。身近な相談課題から法律上の大きな問題に関わる課題まで、全国では1年間に約10万件の相談を受け付けています。困ったら一人で悩まず行政相談、みんなの声が街を変えるの言葉を忘れずに、どうぞお気軽に相談してください。皆さんの相談の声が街を変えます。そうですね、今小沢さんから、そして先ほど私からも、一日の暮らしの中で一生の生活の中での出来事をお話しさせていただきましたが、皆さんの日々の暮らしの場ではいろんなことが突然発生すると思われますので、その時には困ったら一人で迷わずに行政相談委員にご相談ください。お待ちしています。では最後に稲山市の行政相談の相談日と連絡先を教えてください。船橋さん、よろしくお願いします。はい、定例の相談日は毎月第4金曜日午前10時から午後3時まで、犬山市役所1階の市民相談室において相談を受けています。お電話の場合は犬山市役所代表番号の 61-1800 61-1800 か、または企画広報課 44-0311 44-0311 で行政相談とお伝えいただければ相談員につながります。ありがとうございます。先ほどね、小沢さんの話の中にもありました、合言葉は困ったら一人で悩まず行政相談、みんなの声が街を変えるですね。ぜひ皆さんも困ったら一人で悩まずに行政相談の方々に相談してみてはいかがでしょうか。本日は、大変ありがとうございました。ありがとうございました。